いません、ちょっと鼻水っぽく。部屋からさ、ティッシュがなくなってさ、キッチンペーパーしかないんだよね。鼻かむの。タイヤか。井戸かと。井戸かと思った。おい。失礼しました。花火で風邪ひくか？助かる。いやもう助からないのよ。